Dinosaur Research Channel。 皆さんこんにちは、 DRC の竹です。大変長らくお待たせいたしました。第2期第2トーナメントについての最新情報をお届けさせていただきます。まずこの第2期第2トーナメントについて感謝と謝罪を皆様にしなければなりません。まず感謝の方ですね。ご好評につき第2トーナメントエントリー数が175名の方にエントリーしていただくことができました。本当に今回は、前回ね結構外国人の方が多かったんですが、今回は日本人の方もめちゃくちゃエントリーしてくださっていて大変嬉しかったです。ただ問題が起きてしまいまして、その多さゆえの問題ですね。同じ名前の方が複数あったりしました。多分これは入力ミスなりなんなりして、やっぱ恐竜変えたいなとか思ったりして打ち間違えたりして、打ち直して送り直してくださった方なんでしょうけども、事前に何件か連絡が DM とかでね来まして、そういうの方々は良かったんですけど、それ以外にそれを 上回るほどにあって、どれを使ったらいいんだっていう、まあ、一応その最新のやつを使ったらいいやって思ってたりしたんですけども、その打ち間違いがまた打ち間違えたりして、その絞り込み、同じ名前の人で絞り込もうと思ったらできないっていう事件が起きて、あれこの名前綴り違いだけど一緒の名前だなみたいなのがあったりしても処理が難しくて、まあ、僕一人でやってるんで処理が難しくてちょっと処理しきれなかったのと、その恐竜にはないタイプを入力していらっしゃる方がいらっしゃったり、そのタイプのところに属性を入力している方がいらっしゃったりしたんですけど、まあ、それは僕がミスったのかなというか、あの説明不足だったのかなっていうので、多分見た感じ今回初めてエントリーしてくださった方だったので、それは、まあ、僕の説明不足かなというので申し訳ないなって思った次第です。というように、まあ、このような感じでね、多くの問題が発生してしまって、まあ、さらに175件をそのミスを処理しながら、一回僕、Google のやつをエントリーシートって、まあ、違う媒体に移すんですけども、日本語に訳したりして、技とかを、あとでエントリー紹介かな、出場エントリーの紹介をするんですけども、まあそんな感じで日本語英語どっちも書くんで、それ用のエントリーシートに移すんですけども、175件プラスアルファそのミスのカバーをしながらっていうのはすっごい無理、時間がかかってしまって、このままだと大会の開催が遅れるなって思って、ちょっと今回はこの175名の方の中から36名を抽選させていただくという結果になってしまいました。本当に大変申し訳ございません。こちらは次回からはこのようなことがないように最初からもちゃんと人数制限決めておきます。まあ、今回前回が60何人で今回もそれくらいだろうって言ってそんなに集まらないだろうって僕の浅はかな考えが生んでしまった失態です。本当に申し訳ございませんでした。次からはちゃんと人数制限をいたします。36名よりちょっと多めに設定しますんで、次からはちゃんと本当に抽選ありきでエントリーしていただけるとありがたいです。本当は本当に今回はね、急な変更で申し訳ございませんでした。でその抽選の様子がこちらでございます。といったような感じで、抽選させていただきましたので、今からその抽選で出た36名の方を紹介していきたいなと思います。まずエントリーナンバー1番、シーザーさんですね。
1投目がマキシムス、おそらくこれはジャックアーマーなしだと思います。はい、何も書いてなかったので、大概海外の方はそのマキシムスなりティラノサウルスなりでカッコ付けでアーマーって書いてくださるんですけども、この方書いてなかったんで多分なしで大丈夫だと思います。はい、連絡手段がないので確かめようがないです。日本人の方はねまだツイッターとかフォローしてくださったりしてるんで連絡手段あったり、海外の方でもまあフォローしてくださってる方がいるんでその方は良かったんですけど、次からだからちゃんと、まあ、ツイッターなりインスタなりの連絡手段を書いてもらうようにします。はい、今回それもミスでした。はい、ごめんなさい。で、1投目がマキシムス、2投目がティタノサウルスコルバーチですね。はい、でエントリーナンバー2番、前回も出場してくださっておりましたサンボンズノのカオさんでございます。1投目がエドモントニア、2投目が超悪とラジャサウルス。はい、そしてエントリーナンバー3番、レギュラーショーさん、レギュラーショー、レギュラーショー、ちょっと発音が分かんない、はい、レギュラーショーさんですね。はい、1投目がスーパースピノサウルス、2投目がタルキアでございます。エントリーナンバー4番、ザ・ナイト・ドラゴンスさん、1投目がジョバリア、2投目がスーパーエオカルカリア。でエントリーナンバー5番、トロさんですね。1投目がアロサウルス・アトロクス、2投目がアルマティスのジャークアーマーですね。JA って書いてあります、ジャークアーマー長いので、ジャークアーマーとディノテクター長いのでそれぞれ DT と JA で略しております。JA バンクじゃありません。はい、さあ続いてエントリーナンバー6番、タビシュフィネガン・デグロートさん、この方も前回大会も出場してくださっておりました。1投目インドスクス、2投目ブラックティラノサウルスですね。エントリーナンバー7番、ディノハンター99さん、こちら、ごめんなさい、綴り間違ってます、 DO になってますか、正しくは DI でディノですね、ディノハンター99さん。1投目がティラノサウルス、ディノテクター、2投目がマジンガサウルスでございます。こちらの綴り後で直しておきます、本当に申し訳ございません、人間ね誰しもミスはします、だから今回のようなね感じの大惨事になったんですけども、はい、エントリーナンバー8番、ダイナソーキングマスターさんですね。1投目がマプスサウルス、2投目がスピノサウルスでございます。そしてエントリーナンバー9番、ホワイトウルフさん、1投目がアケロサウルス、2投目がスピノサウルスでございます。あ、スピノサウルスのノテクターですね。はい、ノテクターのスピノサウルスでございます。そしてエントリーナンバー10番、チルノスさん、1投目エウストレプトスポンディルス、2投目クリオロフォサウルスでございます。エントリーナンバー11番、サブカラッテルスネークさん、おそらく合ってると思う、ラッテルスネークさんだと思われます。1投目がカンプトサウルス、2投目が超アクトスコミムスでございます。エントリーナンバー12番、アルティメットドラゴンマスターさん、1投目スーパーダスペルトサウルス、2投目がブロントサウルスです。次からは Google フォームって1人1回しか送れないような設定にできるのか私知らないですが、それできるようにできるならそうしたいと思います。さあエントリーナンバー13番、キメラさん、1投目イグアノドン、2投目がケラトサウルス。エントリーナンバー14番、ダークブレザーさん、1投目クリオロフォサウルス、2投目アンキロサウルスでございます。さあどんどん行きましょう。エントリーナンバー15番、ヘイデンさん、1投目超悪とアクロ、ああ間違えました、超悪とケントロサウルスが先ですね。で2投目が超悪とアクロカントサウルスでございます。エントリーナンバー16番、ビッグアルスさん、カロノサウルスとアクロサウルスアトロクス。エントリーナンバー17番、ソータ M さん、1投目ティラノサウルス、2投目ガブなんですけども、エントリーじゃない、 Google フォームの方でティラノサウルスガブ両方に愛護回復タイプって書いてあったんですけども、おそらくですが確かなんですけど、ティラノサウルスとガブには双方ともに愛護回復タイプはなかったと思うんで、
まあ、一応エントリーシートには勝手に攻撃タイプと強化タイプって書かせていただいております。もし、まあ、訂正等あれば DM で送っていただければありがたいです。なかったはずだし、まあ、もしあったとしても私はそのコードを、ね、持ってないので、そのカードのコードを持ってないので、まあ、もしコードがあればそれを送っていただく、もしくは訂正のタイプを送っていただけるとありがたいです。ソータイムさんお願いいたします。エントリーナンバー18番コナーテンプルスさん、1頭目がギガノトサウルス、2頭目がスピノサウルス、ディノテクターですね。 DTP 書いてないじゃん。ディノテクターでございます。エントリーナンバー19番ザ・ブレイクファーストクラブさん、1頭目がティタノサウルス、2頭目がスーパーパラパラでエントリーしてくださっております。エントリーナンバー20番風見優香さん、1頭目スーパーコリトサウルス、2頭目はパキファロサウルスです。エントリーナンバー21番ラーバグルドゥロンさん、読み方が合ってるかちょっと不安ですが、1頭目アマルガサウルス、2頭目がトージャンガサウルス。エントリーナンバー22番マキシムレボリューションさん、1頭目シュノサウルス、2頭目がギガスのジャクアマですね。エントリーナンバー23番アルティメットディノキングさん、1頭目サルタサウルス、2頭目はペンタケラトプスです。続いてエントリーナンバー24番、この方、私漢字も英語も苦手、英語並みに漢字も苦手なんですけど、高木美濃の神さんで合ってるんですかね。この美濃の神って検索したら出てきたんで多分合ってると思うんですが、もし間違ってたらコメントか DM お願いいたします。はい、高木美濃の神ニトロスプラスエドガーさんですかね。はい、1投目がブロントサウルス、ジャクワン、まあ、2投目がエオパルカイアですね。よろしければコメントもしくは DM お願いいたします。エントリーナンバー25番アンフィビアン、アンフィビアンさん、1頭目がメガラプトル、2頭目がスティラコサウルスでございます。エントリーナンバー26番サラマンダーさんですね。1頭目がサウロファガナクス、2頭目がジャークアーマーのマキシムスです。そしてエントリーナンバー27番ポケルマンさん、1頭目がサウロロフス、2頭目がアンペロサウルスですね。エントリーナンバー28番デュアルヒドラさん、スーパーエオカルカリアとアンペロサウルス、またアンペロサウルスですね。あ、タイプが違う、ジョンと同じタイプ。エントリーナンバー29番 CWSD さん、1頭目がスーパースピノサウルス、2頭目がメガラプトルです。エントリーナンバー30番フリュードクスさん、1頭目が超アクトアクロカントサウルス、2頭目がスーパーケラドサウルスです。そしてエントリーナンバー31番インドラプトルパワーさん、1頭目がピナコサウルス、2頭目がスーパーダスペルトサウルス。そして最後となりましたエントリーナンバー32番ギュアロバラドスさん、1頭目がゴジラサウルス、2頭目がペンタケラトプスでございます。ということで、今からこのエントリー番号でトーナメント表を作っていきますので、それまずはここからさらに抽選で振り分けですね、トーナメントの振り分けを行っていきます。
はい、というわけでこのような感じのトーナメント表となりました。ちょっと見にくいですよね。ということでまずここからブロック A ブロックから H ブロックまでのブロック分けがあるのでこちらをご覧いただきましょう。はい、という感じでこんな感じでブロック分けはしているので次のスライドからブロックごとに見ていきましょう。まずはこちら A ブロックですね。続いて B ブロック、C ブロック、 D ブロック、 E ブロック、 F ブロック、 G ブロック、 H ブロック、というようになっております。今回の大会大変皆様に迷惑を期待外れなことをしてしまったことを大変申し訳なく思っております。明日からですね今までのあの普通の通常の動画を止めて、今度のトーナメントの動画を配信しようと思うのでよろしければ見ていただけるとありがたいです。大変申し訳ございませんでした。それでは今回の動画は以上となります。また次回お会いしましょう。バイバイ。